そんなゲーマー嫌だ。花粉症だからってくしゃみ顔にかけないで。服買いに行ったの。そしたら自分の気に入った色だけ試着ありませんよって。なんで自分が買いに行きたい服の時服だけ色ないのってすごい思うの。って思わない？